鋼、サイバーと忍者が融合した世界観が魅力のゲームだよ。主人公ってどんな感じなの？主人公はサイボーグの忍者、風魔一族の最後の生き残りなんだ。世界を滅ぼそうとする傲慢一族に立ち向かっていくんだよ。ストーリーも面白そうね。ゲームは荒廃したマトを舞台にしていて、雰囲気もバッチリだよ。システムはオーソドックスだけど、アクションがめちゃくちゃ多いんだ。アクションの種類は？スピード感あふれる動きや、高度なジャンプ、ワイヤーアクションもあるよ。敵がたくさん来ても、武器とアクションでスタイリッシュに倒せるんだ。ゲームの雰囲気はどう？演出が派手で、爽快感たっぷり、本当にかっこいいんだよ。難易度は高めって聞いたけど。そう、ステージ構成が複雑で、敵もたくさん、けど、それがいいんだ。クリアした時の達成感は、言葉にできないほどだよ。このゲーム、なかなか手に入らないの？レアな作品だけど、名作だから、見つけたらぜひプレイしてみて。まさにスタイリッシュアクションって感じ。アクション好きにはたまらないよ。ゲームのプレイ感はどんな感じ？スピード感とアクションの多さが合わさってめちゃくちゃ楽しいよ。クリアするコツはあるの？敵の動きをよく見てタイミングを見計らうのが大切かな。このゲーム他に特徴は？スタイリッシュなビジュアルと高い難易度が魅力的なポイントだね。海原かわせのタイトル、実は昔の言葉から来てるんだよ。昔の言葉ってどんな意味があるの？海の魚はお腹が、川の魚は背中が美味しいっていう意味なんだ。でもこのゲームではそれが主人公の女の子の名前になっているんだよ。ゲームの主人公ってどんな子？名前の通り、海原かわせっていうユニークな名前の女の子なんだ。彼女が主役のワイヤーアクションゲームなんだよ。ゲームのプレイ方法は？ルアーのついた釣り糸を使ってマップをクリアしていくんだ。糸を伸ばしたり縮めたり自由自在、それがこのゲームの特徴なんだ。操作は難しいのかな？ちょっと練習が必要かもしれないけど、操作感は独特で面白いよ。壁に張り付いたり、ぶら下がりながら降りたり、アクションが豊富だよ。ストーリーはどうなってるの？なぜ川瀬さんが奇妙な魚介類の世界を旅してるのかは最初は謎だよ。でも彼女の旅は板前である川瀬さんの深層心理を探る旅なんだって。意味深なストーリーってワクワクするね。そうなんだよ、プレイするたびに新しい発見があるんだ。ゲームの一番の魅力は何？釣り糸を使ったユニークなアクションと謎多きストーリーが最大の魅力だね。このゲーム初心者にもおすすめ？操作に慣れるまで少し時間がかかるかもしれないけど、絶対楽しめるよ。それにこの不思議な世界を探検するのは本当に面白いんだから。90年代は本当に恐竜ブームだったよね。特にジュラシックパーク、話題人気。映画の恐竜、本当にリアルで驚いたよ。映画の特殊効果は当時としては革命的だったんだよね。スピルバーグ監督の演出も素晴らしくて、まさに映画史に残る作品だよ。映画の成功でゲームも作られたんだよね。そうだよ、映画をベースにしたゲーム版があるんだ。グラント博士が主人公でね。ゲームの目的はジュラシックパークから脱出することなんだ。ゲームのシステムってどうなってるの？マップは見下ろし型で、建物に入ると一人多体視点に変わるのが特徴だよ。でもこのゲーム難易度がかなり高くて死にやすいんだ。無限にコンティニューできるのはいいね。そうだね、何度でもチャレンジできるから根気強く挑戦すればクリア可能だよ。映画とゲームどっちが好きかな？
映画の方が好きだな。あのリアルな恐竜たちの迫力は忘れられないよ。ゲームは映画の世界観を体験できて面白いよね。本当にそうだね。映画のファンならゲームもきっと楽しめると思う。映画の中で一番印象に残ってるシーンは？やっぱりティーレックスが登場するシーンかな。あの迫力は今でも忘れられない。ゲームで難しいと思った部分はどこ？建物の中の一人称視点の部分が特に難しいよ。方向感覚が試されるね。映画とゲーム、どちらも恐竜の魅力がたっぷり詰まっているよ。ウルティマ恐竜帝国、ウルティマシリーズの外伝なんだよ。主人公はウルティマシリーズと同じなの？そう、セイジャーバタールだけど、今回は原始時代の冒険なんだ。部族を助けつつ、悪と戦うストーリーになっているよ。ゲームのマニュアルって特別なんだって？ええ、分厚い説明書で、まるで小説を読んでいるみたいだよ。ゲームシステムは、ウルティマ7と同じで、見下ろし型アクションゲームだね。ゲームの難易度は高いの？かなり高いよ。油断するとすぐにやられるし、恐竜たちが強敵なんだ。昔は本当にビビりながらプレイしたものだよ。シナリオの内容はどう？一本道だけど、登場人物が多く、情報量も多いのが特徴だよ。重要な部分はメモを取っておかないと、話についていけなくなるかも。ゲーム全体の評価はどうなの？ストーリーもゲームバランスも普通。でも7のファンなら楽しめるかも。火薬作りとか、ユニークな要素もあるんだよ。ゲームの雰囲気はどんな感じ？原始時代の世界観が面白くて、時代を感じさせる雰囲気があるよ。恐竜たちとの戦いもドキドキするし、冒険感が満載なんだ。操作性はどう？操作は比較的シンプルだけど、敵が強いから戦略が必要だよ。ゲームを進める上でのコツとかもあるんだよね。ドラえもんにのび太のトイズランド大冒険はスーパーファミコンのゲームだよ。ドラえもんのゲームってどんなストーリー？妖精の国に続いてストーリー性が高い作品なんだ。テーマは物の大切さだよ。ゲームではドラえもんの秘密道具を使って様々な困難を乗り越えるんだ。秘密道具はどんなのが出てくるの？原作でおなじみの秘密道具がたくさんあるよ。それをうまく使うことが重要だね。でもこのゲーム見た目よりずっと難しいんだ。子供向けだけど大人も楽しめるよ。難易度が高いってどういうこと？操作が難しかったり、パズルのような要素があったりして考える力が試されるんだ。難しいけどその分クリアした時の達成感は大きいよ。ゲームのグラフィックはどうなってるの？グラフィックはドラえもんらしくて、とてもカラフルで楽しい雰囲気だよ。だけど、その可愛いグラフィックに騙されないでね。難易度は高めだから。ゲームを進めるコツはあるの？秘密道具をうまく使い、ステージの仕掛けを理解することが大事だよ。そして、時には試行錯誤しながら進める必要があるね。ゲームの全体的な評価はどうなの？ストーリーやグラフィックは高評価だけど、難易度の高さが評価を分けるポイントかな。
オリビアのミステリー。アニメーションが特徴の変わったパズルゲームだよ。パッケージのデザインがちょっと変わってるんだって。ビジュアルが重要なのに、デッサンが狂ってるように見えるんだよね。ストーリーは皇帝の娘を助けるために旅に出る男の話で、かなり不思議な感じだよ。ゲームの中身はどんな感じ？アニメーションするパズルピースが特徴だけど、見づらくてちょっと大変なんだ。ピースの種類も多くて目に厳しいし、難易度も高いんだよ。操作は簡単なの？操作自体はシンプルだけど、パズルが複雑で頭を使うよ。ゲームの楽しみ方はどんな感じ？不可解なストーリーを追いながら難しいパズルを解いていくんだ。独特な世界観とパズルの挑戦がこのゲームの魅力だね。ゲームの雰囲気はどんな感じなの？不思議で少し暗い雰囲気があるけど、それがまた面白いんだ。ストーリーが進むにつれて謎が解けていくのも楽しいよ。このゲームの主人公、巫女さんって言っても普通の巫女とは違うんだ。普通の巫女さんとはどう違うの？通常、巫女さんは神社で神様に仕える役割があるんだ。神社での祭りや儀式を助けるのがメインの仕事さ。じゃあ、ゲームの中の巫女さんは？ゲームの中で羽、彼女は特別な力を持っていて、妖怪と戦うんだ。さて、前作の話に戻ろうか。前作では日本の妖怪が大活躍してたんだよ。前作の敵ってどんな妖怪？いろいろな日本伝統の妖怪が登場して悪さをしていたんだ。でもね、今作では彼らが心を入れ替えて主人公の味方になるのさ。化けたぬきの間抜けって面白いキャラだよね。間抜けは前作のボスだったけど、今回はプレイアブルキャラとして戻ってくる。そしてね、新しい敵は西洋妖怪たちなんだ。西洋妖怪ってどんな感じ？西洋の伝説や神話から来た妖怪たちで、全く新しい挑戦が待ってるよ。このゲーム、見た目は可愛いけど、難易度はかなり高いんだ。操作は難しいの？さよちゃんとマヌケ、それぞれ特別な技が使えるようになってるから、面白いよ。ダッシュやスピンアタック、無敵化技など、戦い方が豊富になったんだ。それで、どうやってゲームを進めるの？新技を駆使して、いろいろな妖怪たちと戦いながら進んでいくんだ。西洋妖怪との戦い、楽しそう。そうだね、新しい敵との戦いは、新鮮でワクワクするよ。しかできない。